ウィムシムの費用は平均いくらになりますか？キャドオペレーター向け親たち情報チャンネル、キャドオペチャンネル。このチャンネルではキャドオペさんに向けてスキルアップ情報、受注単価アップスキル、転職スキルをお届けしています。お届けするのは私、モーペで男の子3人を育て21年間で2526人のキャドオペレーター技術者さんを指導してきました、インストラクターの建設のアナザーです。どうぞよろしくお願いします。公式 LINE アットですね、いただいたご質問です。ご沙汰しておりますですね。私立で受けようかと考えておりますが、費用は平均的にどのくらい必要になりますでしょうかですね。その疑問や不安に答えようと思います。それでは行ってみましょう。じゃん。費用は平均いくらになりますかというところです。はい、多分現状ですね、どのように活用される、あと業務にですね携われているかで、習熟レベルもですね当然変わってくると思うんですね。で、ビムシム、ビムは建築情報のモデル化で、シムは建設、一言はさら地から建築ですし、またさら地に戻すっていうところ、ビムシムっていうところです。で、ビムシムっていうとこういうところですよね。調査、測量、設計のものと施工、着手前、施工中、施工完成時だったり、維持管理っていうところ、どこのサイクルになっているのところを携わられているかっていうところによって、使うべきソフトもですね、覚えるべき状態もちょっとずつ変わってくるので、平均いくらですかと言われても、何をまずどこにいますかっていうことと、あとどういう分野でご希望ですかっていうところによりですね、ちょっと変わってきてしまう、ちょっとものすごく答えづらいという内容になっているんですね。で、なぜ今この話が重要なのかっていうのは、人手不足だからっていうところもある。そして2023年関税ビムシム化に向けて国土交通省が動いているので、特に始める前にこれだけには念頭に置いてほしいんです。ビムシムはですね、一つのソフトで完結できる内容でないものが多いので、ご自身の現状って何かっていうと、習熟度という意味ではなくて、どういう先ほどのその4つの円になっているところのどこに自分が属して、それでソフトの選定ですね、レビットだけなのか、シビル 3D だけなのか、レビットとシビル 3D とナビスワークスという統合ソフトがいるのか、それともインフラワークスというソフトもいるのか、それともインフラワークスだけでいいのか、シビルなのかっていう風にですね、ソフトの選定や学ぶべき範囲ってと決めないとですね、平均いくらっていうのはちょっと難しいと思うんですね。操作だけっていうところでいいのかっていうのもありますよね。どこだか分かんないから操作だけ覚えたいですという方も当然いらっしゃったりするので、っていうところでここです。個別相談についてです。最近ですね、そういったご質問、複数の方からですね、レビットの操作のご質問だったり、あと21日チャレンジだったりとか、あとご自身のステップですね、今後のワーキングのステップ、または、今日から募集開始しましたクエストについてのお問い合わせを受けます。ありがとうございます。で、その次のステップっていう中にはですね、就業の話やご自身の理想の話、働き方についてのお問い合わせもいただくんです。で、現状の働き方のお悩みなど、お一人お一人にとってどれも大切なお話っていうのを伺わせていただきました。今まで同様のご縁をいただいた方へ、このような大事な言葉の個別相談っていうのは全てですね、優勝とさせていただいておりました。しかし今回ですね、いろんなクエストに参加されたりとか、 LINE や公式アドとか参加してご縁をいただいた方々に感謝の意を込めて、期間限定、人数限定ですが、もしかするとこれではちょっと物足りないかもしれないんですが、11月6日、明日からですね、11月14日までの限定6枠の個別相談をまた開催させていただこうと思っています。またその中ですね、2023年ビムシム化にもっと特化したいという方はですね、個別相談で特別メニューのお話をしています。ぜひご参加くださいね。で、チャレンジについてです。あなたはチャレンジしますか？そういうとこう言われます。初期投資がかかるって、先ほどもそうです、平均いくらですかってことは初期に投資かかるんだけど、初期投資って怖いんですっていう方、あと内容ですね、21日チャレンジの方はそうです、内容難しいですか、難しい方を希望しますという意味の難しいですかったりと、あと初心者なのでできるか不安です、あと始めたいけどちょっと年齢が気になります、過去自分のっていうところとか、あと
皆さんにお話しするのは、始めた時はどんな方でも経験値はゼロなので、そこに年齢だったりそれまでの経歴や特殊な資格を取得するわけではないというところからすると関係ないと思っています。世の中にはいろいろな方がいますが、想像してみてください。今の自分には高いという感覚が90日後にフリーランスにとって高収代金で安い投資だったと言える自分になる。ただ3年後にあの時勇気を出して投資したおかげで人生が変わったと語っているあなた。そんな姿に少しでも心が動いたならチャレンジしてみる価値はあると思いますよ。みんなが気がついていないうちに先駆けてチャレンジするタイミングはいつなのか。建設アナさんもそんなあなたをこれからも最大限応援しています。もしあなたが未来を良い方向に変えたいと思っているのなら、今まさに業界で求められているスキルを兼ね備えるとしたら、みんなが気づいていないうちに先駆けてチャレンジするタイミングはいつなのか。やってみたいですか？いかがでしょうか？また次のステップに進むために何か障害やハードル、気がかりな点はありますか？私の方でサポートさせていただけるのを楽しみにしています。いろいろな情報が溢れてますが、あなたにはしっかりとご自身のことです考えて、どうするかを考えていただきたいと思ってるんです。当然私の経験もですね、個別相談等ですねいただけた場合には含めてあなたをサポートしていきたいと思っているので、安心してもらえると嬉しいです。もしあなたが未来を良い方向に変えたいと思っているのなら、一緒に学びませんか？サポートさせていただけるのを楽しみにしております。この貴重な機会をぜひご活用くださいね。最後まで動画を見てくださり本当にありがとうございます。最後にあれいきますよ。ご準備はよろしいですか？じゃんけんぽん。まったね。建設のアナザーはノートと YouTube で展開しています。もしよろしければノート YouTube で私を探してみてください。ではまったね。